ラグの火が飛ばないバイクに直します。 CDI のコレクタ点検。ピックアップコイルの抵抗を測ってみると反応なし、断線してますね。新品コイルは120オームの反応あり。ここについてます。こんな感じにつきます。暗いホイールの出っ張りに反応して点火するタイミングを感知してます。新品交換後は虫火花が出るようになり